皆さんこんにちは、ヤービです。アマガイです。中田です。いやー、若手 TV 始まりましたね。そうですね、今んとこ結構順調にみんな見てくれてるんじゃないですか。結構若手 TV 見てますっていう声も聞いたりして、いやー本当に、ありがとう。笑って TV、結構コメントもついてるみたいですね。そうですね、偏差値40から総計に合格するのと、顔面偏差値40の男が顔面偏差値70の彼女を作るのではどちらが難しいですかと。おお、なるほど。後者。偏差値40から総計に受かる方がいけると思う、簡単だと思う。なるほど、僕もそうですね。なるほど、はい。でもね、顔面偏差値40でも可愛い子ゲットする方法あるから、それも今後レクチャーしてくね。お、教えてもらっちゃっていいんすか、そんなの。いや、僕のノウハウ全部伝えていこうと思って頑張るから。そっちのルートも教えてください。ルート作ってあるから、はい、ゲスがいると。そう、高橋さん勉強は頑張ったもんね。そう、勉強は頑張りました、はい、今度はじゃあ偏差値70の彼女を捕まえる感じかな、うん、そうですね、偏差値40の顔なんで。やかましいわやかましいわ、誰が偏差値40の顔や。まあまあ田舎もしないの、申請されるつよ。はい、マスターの女の可愛いですか？慶応と比べてどうですか？何学部に可愛い子が多いですか？こういう系がやっぱり多いんですね。そうですね、マスターの女の子と慶応の女の子、もう慶応に決まってるじゃん。そうだよ、考えなくても分かるよね大丈夫？まあ、ちなみに早稲田やったら何学部が可愛い子多いですか？まあ、学部で言ったらやっぱりその文学部とかじゃないですか。そうですね、まあ、文キャンはもうほぼ女子大みたいな時ありますからね。そうですね、はい、まずはなんか人間科学部、まあ、要は人科とかスポーカーの方の所沢が意外にこの可愛い子多いっていうのがありますよ。それ僕も未知ですが、アスリート系女子ですか？そう気になるな。ね、そう、あの早稲おばって知ってますか？早稲おば、そう、早稲女って呼ばないでっていうアイドルグループがあって、確かにちょっとあんまり可愛いのかな、わかんない、あ、僕はあんまり好きじゃない顔が多いかなっていう。ストレートですねタリージョに手出すとかありえな。あれ、多分ゲスガイさんの LINE ID 全員に聞けっていうところから来てますよ。なるほどね、はい、まあ、一人に絞るべきやですね。教えてあげるから、うん、とにかくあのこっちに引き込もうとするんですね天海先生の手口は。いやいやいや、あ、天海先生が渋谷にいる女子大生を口説きまくるっていう企画をお願いしますと。おお、いいじゃん、やるどこまで流せるかなちょっと怖いですね。そうですね、やってみようかですね。山見先生と天海先生で早稲田大学に行って思い出の場所を巡りながら早稲田で紹介する動画を撮ってください。おお、これいいですね。初めてまともなコメントが紹介されるじゃないですか、ね、こういうの欲しいね。こういうのだね、企画いい ね、うん、ね、これ採用じゃないか。なんか山見さんにも来てますね。山見さんの動画に対するコメントで、うん、認知的な、うん、あの B 山の18番お箱を話しちゃいましょうよ。おお、なんだこれ、中国で何があったかってやつ。そうですね、中国で何があったか、これはちょっと僕のこの深い過去に足を突っ込むところなんで。おお、そうですね、これはちょっと続きは次回じゃないですか次回です。前の動画でも引っ張ったけどまた引っ張るみたいなまた引っ張るよね。はい、皆さん今後もコメントどしどし、はい、お寄せください。待ってます。待ってるね。バーイ。